というわけで畑前にねやったじゃないですか、スイカゲームやりました。罰何か覚えてます？ビリーの人のフルマラソンあれですよね、ビリーの人だった時の、はい、その時のスコアの、はい、残っていたフルーツを食べると、はい、でビリーは誰でしたっけ？大地さん、はい、だから僕はこんなテンションが低いんです。最終スコアこんな感じだったですね。そうですね、これですね、うん、これ食べるんですよ、これ。でもスイカないのでかいね。確かに確かに、スイカあったら終わってた、マジで。結構マジでかいからね。でですね、今日食べる果物、実は見てください。はい、すごいな、芸術だ、芸術。本当によくやったね、大地さん全部食べてくれるということですか？よくないですか、これ芸術作品としても。いやいや、まあ写真はさっき撮らせていただいたから大丈夫です。このように写真というものがあるから。でもさ、これってさ、この状態だから多く感じると思うんですよ、うん、実際さ、何食せる場所、果肉部っていうの、まあ、パイナップルとかね、だってほぼないに等しいから。確かに、うん、だから こんなあるけど、こんなもんでしょ、パイナップルって。いや、こんぐらいです。あ、こんぐらいか。要するに結構水分が多いから、うん、正直いけんじゃないかなっていう、うん、確かに、実質水よ。そう、確かに。てか柑橘アレルギーじゃん、大地くん。まあ、もう大丈夫。だからデコポンが本当はあったんですよ。はいはいはい。5個デコポンは食べれない。デコポンは柑橘なんでダメなんで。あら、ただありますよ、デコポンの代わりが。おお。おかしい。あ、デコポン1個がこれ。多分ね、こっちの方がきついもん。いや、もう本当にこっちメインだな、うん、だったら死ぬかくこれ食った方が良かったかもしれない。すごいよ、マジで5個いくんだ。大地さん、大地さん、僕の塔や。よく乗ったな。ギリ危なかった。じゃあ食べます。お願いします、はい、さん、カットもお願いします、はい、全部自分でやるの、はい、もう出しちゃいますよ、じゃあ。お願いします。お、なしなしか。まあ、マジで水分だ。ちっちゃいダックスぐらいある、多分。あ、すごいな。ぶどうもね、ちゃんと一粒じゃないんですよ、ぶどうも。房で入ってる。房ですからね。ぶどう何草？あ、もうめんどくせえ、切るの。いただきます。おい、まあ、男やな。ワイルド、余裕だわ、これ。あれはね、美味しそうです。もう時間もったいないんで、はい、楽しくちょっと。そうね、うん、これとかも。俺たちフルーツ出してあげとこうか。あ、オッケーです。柿、うん、柿ダメなんすよね。柿、そうなの。ダメってかね、あの見て俺の持ち方。いや、すごいじゃん。なんか横に並べるとすごいな。いや、すごい、確かに。マジで待って、ちょっとごめん、もう正直なこと言っていい、はい、リンゴ2かじりぐらいした感想、うん、厳しいですよ、これ。なんだろうな、俺ね、パイナップルちなみにアレルギー説あるんだよね。あら、しびれるんですか？喉痒くなっちゃうんだよ。あー、でも言うよね、パイナップル。もうなんか梨とリンゴは余裕かなと思ってたんですけど、まあ、食べやすく、いただきます。おへん、おへん、こう見ると少ないですか、ね、食べたんだみたいな。これちょっとさ、めっちゃ切ってない？もう身がないまで。危ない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 、見落としてた。あー、いいんじゃないですか、うん。今俺も料理したいから、はい、これが正しいもんだと思った。そうそうそう、危なかった一瞬。結構減ってきましたよ。もうすぐだ。ここしかなくなったな、お前。え、1個言っていい、うん、俺ね、めっちゃリンゴ好きなんだよ、実は。あら、え、マジここでオン化しときたいから、これ食っていい俺。うん、食べ、え、これ大丈夫、食べた。え、これはすごい。これはやめておきましょう。これ大丈夫、俺これ食べるわ。本当に、え、マジでうまい。え、これは、あ、もう食ってる。大丈夫、これ食べてもらっていい？ごちそうさまでした。もったいな。うわ、うまそう。みずみずしい。当たりか。え、じゃあさ、この断面カットした部分だけ食べるわ。あー、オッケーです。ほら、優しい、こんな。ほら、で、ギリギリまで、ね、ほら、結構いくっすね。オッケーオッケーオッケー、これ食べるわ。はい、ちょっと俺もやっぱオンをね、ここでやっときたいんで。なんかやった時助けてくれるの、うん、そうですよね。ぶどう一ついきます。あ、これ何の、あ、さ、何のアニメでしょう。これで分かったらすごいよ。サザエちゃん、正解です。てててて。お、ちょっとやってきました。向いてくれよ。回してください。ここで、あ、うまい。あ、うまい。俺結構うまいぞ。何が基準かわからんけど、ほんとちょっと触りますよ。なんじゃん、なんじゃん、一応。でも今ほら、リンゴとさくらんぼ終わった。うわ、すごいじゃん。早い、種類で言うと。いちごもさ、いちご 1？
2もらっちゃう、種類で攻めましょう。いちごもいただきます。どうですか。うわ、うまっ。いちごが一番うまい。やっていい俺。うん、確かこうだった気がするのよね。ほら、こうやったら、はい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 、あ、ぽいぽい、ほらほら、ほんとだ。ここからどうするの。なんか違うな、なんか。あ、でもでもでも、確かこの白いところは食べないみたいな。うん、こことかはさ、食べていいんじゃない、食べてみて、食べれるかどうか。どう、アレルギーやったわ。そうじゃん。うん、うまいな。やばい、うまいな。うんめえ。でもほんと、なんかちょっとだけ喉痒くなるレベル。あ、でもそうだよね、みんよくいるよね、そういう人。うん、うん、パイナップル多いですよね。ちょっとなんかこの辺がくすぐったくなって、イガイガするなぐらいだから。次お前は何やってんだ。あの、一応ここ切り抜いておこうかな。あー、そこね、はい、大事よ、すぐ食べれるように。うん、そう、次まずは切ってからに。うん、なるほど。ねえ、わーい、ちょっと負けてる、マジで。ルナトーンやん。これ待って、大事じゃない。きた、うわー、梨。ここ切る、なんか程よい甘みというか、全然甘くない。いや、そうそうだね、俺見て、俺もねえ、これどうするの、死んだら。でも味は確かですから。その通りなんだが、あ、うまい。なんか分かる、程よい、本当に梨苦手という。苦手っすね。でも梨もティーのこと苦手って。よかったね、お互い様、お互い様だったね。やばいな、ちょっと待って、待って、ちょっと片付けるやつから、うんうん、ここ切っちゃえばね、この線より上よ、うん、食べれるとこだけ切って。まだ芯がありそうだね、これ多分。そうなんだ、芯なんだろうね。芯は抜きましょうか。あー、すごい柔らかい。これ食べれるやつ、うんうんうん、芯だね、これ。一旦牛丼食べましょう。のはあれで、正直一旦ね、食べましょう。痛そうな、休憩しよう。はい、デコポン受けました。デコポンですね。はい、大丈夫。さあ、融合解除。シャーン。まあ、そうね、ついとね、1個は食べよう。1だけ助けます。お願いします、お願いします、本当に助けてください。3いったら結構マジで勇者だけどな。いただきます。うん、やばっ、やばいわ。いや、同窓会よかったな。ああ、同窓会ティーじゃないの。てか、ティー大学の友達と仲いいイメージあんまない。あんまない、あんまない。まあ、前、そもそもさ、本当に大学行ってた。大学出たんですか。出ました、出ました。いや、本当の大学でしょ。あ、そうです、第一君より全然上の。俺の元カノ当てクイズする。あー、分かります。これ第一君も知らない時代なので。同窓ですか。同窓会。さあ、元カノどれでしょう。じゃあ、第一君一発で当てれたら、うん、これの半分食べます。やばっ。この子です。ファイナルアンサー。テレフォン使わせてください。テレフォン分かりました。あ、ごめん、はじめ、今いい。あ、どうした今さ、はじめのさ、あの同窓会でさ、前元カノをちょっとどれか当てるってやつやってるんだけど、はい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 、なんか元カノの特徴とかって分かる。特徴か、うん、いや、けど結構可愛い子が好きだったから、はいはいはい、綺麗系っていうよりか、プッドゥッドゥッドゥッでかい綺麗系というよりかは、っていうことは分かりました。はい、この子です。ファイナルアンサー。ファイナルアンサー。正解。やったー、すごい。やったー、マジですごいわ。はい、まず お願いします。なんでだよ、1個じゃないの。半分お願いします。分かった、お米が多いんだよね。いや、そう、なんか敷き詰まっとる。そうだよね、お肉ってよりかお米だな、これ。どうでしたか、どうでしょう。すごい、もうちょっとですね。厳しい。じゃあ俺は、はい、じゃんけんに勝ったら半分食べます。マジで。マジ。アイコは、アイコは、アイコは負けです。一回勝負。はい、最後。待ってください、危ない。テレフォン使います。あ、はい。ルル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 。あ、大丈夫だ。はい。あ、ごめん、トゥイ今いい。あ、そうです。シュイン、はい、あのさ、今からさ、トゥイってやつとじゃんけんするんだけどさ、はいはいはい、何出すと思う。
首位はいつもグーから出します、うん、グーから出す、はい、じゃあパー出せば勝てるってこと、パー出せば絶対勝てます、オッケー、分かった、じゃあ信じるよ、はい、頼むよ、はい、うん、はい、絶対パーです、はい、お疲れ、はい、ガチャ、よし、いこうか、はい、最初はグー、じゃんけんぽい、よし、さあ、なんだよこれ、何だよこれ、何だよ、あと1個よ、やったー、すごいな、1個だった。でもちょっと口がしょっぱいから甘いものを取り入れたくなってきた。お、ただ固形は嫌だってことは、ってことはジュース、ジュースです、ジュースです。でも大事な、はい、せっかくのフルーツなのでね、はい、そうですね、食べてないです、全部食べて、牡蠣のレビューをね、どうやるんですか、これは、こう、まあ、でもなんか真ん中に種あるイメージあるよね、うん、お、お、いったいったとサクッといきましたね。これはどこが食べれるんですか。柿の剥き方がわからん、皮剥きができないんですよ。自分の皮剥きは得意なんですけどね。やるか。あ、うそ、うそ、うそ、やめろその優しさ。なつくやばい。はい。手伝いね。待って待って。いや、十分ですよ、はじめさん。十分だよ。俺が言うのはわかるけど、お前。これ食べれるってことですよね、じゃあ、はい、これで。食べれます。一口でいきましょう。いただきます。一口で、まず。あ、うまいです。で、ちょっとこれ、ここ食べて。ちょっと待ってください。そうです。いや、ちょっと待ってください。うわ、こんなにあんのか、カットしてもらったやつ、えぐない。じゃあ、大地さんお願いします。お願いします。このままこのままお願いします。このまま。でもなんかこう、比較的食べやすい感じにしてくれたから、ちょっと俺、牛丼はこれ最後に食べますわ。うんうん、先にフルーツだわ、やっぱ。あ、ありがとうございます。うん、特盛りプラス食べました。素晴らしい。うわ、よし、混ぜてみましょう。ぶどうは、まあ大体適量5って決まってるんで、うん、5、柿2で、うん、梨はちょっと大きい。そうね、梨一番なんか邪魔しなそう、うん、で、パイナップルもちょっと水分あるんで、うん、でかいの。一回これでやってみようかな、うん、いきます。 Let's mix juice スタート。ファイヤー。え？ええんちゃう？あんだけの量でこんなに上手になる？いただきます。チャーズ、チャーズ、チャーズ。うまいっす。マジっすか。ただ、ただあのサラサラじゃなくて、まあね、ドロドロなんで飲みづらいさはあるけど、おうおうおう、味はうまいっす。おお、俺も飲みたい。俺も配合したい。配合してちょっと作ってみ。分かった。もしかしたら水とか入れたら若干いいかもしれない、はい、ただ皮一生懸命取ってもらったけど。何を持ってきたの、あんた。一応氷もほら。あそうだね。味は美味しいはず。あ、美味しい美味しい美味しい、うん、普通に、普通にうまい。じゃあトゥイ作ってあげようか。いやいや、あげよう。俺にやらせてください。って言って、何が食べたい。パイナップル。まあ、俺パイナップルだけでいいっすか。なし。なしは、まあちょっと。こんぐらい。はい。ぶどうたく、たくさん。ぶどうは4個。何個。はい。多いな。柿。あ、柿ゼロ、柿ゼロ。バカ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 。なんで柿嫌いなの。いや、マジ味しないよ。分かった。あ、待って。シェッともいった。溜めごなすな、今。分かった分かった。あ、でもすごいそろそろ。いいな、美味しそう。これやっぱ氷が良かった。え、めっちゃうまそうやんけ。え、カクテルやん、もうなんか。これさ。じゃあ、すみません、いただきます。うまそう。やばい。早っ。反応早かった。冷たいし、めっちゃうまい。待って待って、本当に正解かも、これ。え、マジで？マジの正解。やばいわ。マジの正解だ、多分。マジで美味しい。うまっ。うまっ、これ。でもあの量でそれ一杯でしょ。やばいっす。やばいね。これ量やばい。ちょっと待って。はい。スタッフさん飲みます？食べます？つまんで食べるみたいな。ね、ちょっとじゃあぜひ。もう先に言っときます、これ。はい。
これはちょっと僕の敗北です、本当に、うん、一応罰ゲームでありつつチャレンジだったんですけど、乾杯ですわ。残念、この罰ゲームをここで今やめ、これ食べきるか、うん、ここで今やめて、うん、屋台のお祭りの金魚丸飲みするか。金魚一匹？一匹丸飲み？五。五？金魚。これやったら休憩で一回終わらせます。はい。いきます。もうちょっと、あ、頑張れ大志さん、震える、ほんとすごい。おお、うん、もうちょっと、ちょっと絶対今日食べるから、はい、ちょっと休憩入れていいですか。休憩しましょう。あとこれもジュースにバーンって入れて、うん、休憩後すぐガッタンって飲んで、うん、これタタタタタタバーン。あ、すごい、見えてる、見えたね。それにしましょう。はい、ちょっと休憩させてください。はい、はい。